まりました。ミュージックプラスラベンダーの田中れんなです。リンドバーグの大津巻です。長島拓衣です。ミュージックプラスはジャンルやつあなたの喜びをプラスしてあなたにお届けしていくプログラムです。今回も様々な映像をご用意していますので、どうぞ最後までお楽しみください。はい、9月もそろそろ終わろうとしていますけども、なんか、今の季節、洗濯物が乾かないらしいですね。らしいって、洗濯物干してねえみたいじゃねえか。なんかしてないじゃん。そうなんよ。ママがいつもいいよ。そう、あの9月やっぱね、台風も来るけどさ、なんか湿気がね、毎年来るんですか？うん、やっぱね、6月、9月雨降るね。あ、そった、うん。それもあって、やっぱり柔軟剤の匂いとか、ハンガー気になるんですよね。柔軟剤使ってますか？使ってる。使うよ。使ってる。ダウニーですか？あ、ダウニー好きだね。レナもピンクですか？ダウニー、ダウニー。いいですよね。でもさ、あのどんなにダウニー使うとっても結局生乾きやったら匂いがね、意味ないんや、あれ。臭いんですよね。そうですね。どうにかならへんかな。あれだから僕ね、もう天気悪いなと思ったら、あの風呂場の乾燥のやつ、もう上にこうつけて。あれさ、何時間で乾くそれ？3時間ぐらいじゃないですか。おまあでもその威力によりますけどね。威力、うん、でもあれ洗濯物干さん人にとっては迷惑なんですよね。なんでお風呂入るときに。そうそうそう、いつも息子に言われる。それお前の方が黙っとけ。洗濯物言うぜ。レイナさんのやつだって干してあるんだろ。そう我慢してちょっとな、横にどけて。でも言わないですよ、もうとか。ちゃんと取っ手のところに全部かけて、ちゃんと終わった後に裸のまままたこうやって干して、うん、で、また上がって、で、また乾燥に。おお、えらいな。聞きました、裸のままって言いました。うん、裸のまま、切らんでこうやって裸のまま言いました。たくいさん、はい、ねえ、たくいさん、はい、あなたほんとさ、なんすか、スケベだな。そんなの逃さないよ。スケベっていいことで、変態です、変態。あなたたち2人のちょっとこうエロい言葉を逃さないよ、本当に。拓井さんのイメージが崩れて、私あの日からもう本当にペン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 、お尻ペンペンペンからもう本当にな、なんかもうちょっと変わったんやな。確かに、拓井さんも男だったんだ。いや、男だよ。どこだったんや。全然男だよ。ショックだな。ショックやな。男か。はい。というわけで、よろしくお願いします。今日も楽しくいきましょう。さて、今回もミュージックプラスに素敵なゲストがお越しくださいました。カンさんです。イエーイ、はい、カンさんです。前回に引き続きありがとうございます。衣装が普段着変わってますね。あれ、うん、あれ初めてですね、ゲストで衣装をチェンジ。確かに。そうですね。だってそれ放送違うのにみんな、変えないの？それ言わないでください。確かに。それ言わないでください。一緒だ、2週分。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。前回もですね、いろんなお話をお聞きしましたが、はい、今回より深く菅さんの魅力を掘り下げていきたいと思います。はい、ということで、ここからは拓井さん、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。いというか、菅さん、あれですね、9月の、はい、あの一昨日24日誕生日だった。そうですよ。おめでとうございます。52歳、ね、もうこの年になったらもうどうでもいいね。誕生日とか。おめでとうございます。乾杯しよう。乾杯する。あ、なんかすいません。ありがとうございます。で、泣いたりしてね、こういうね、ということはデビューから27年。そうですね。なりますか。はい、はい、ピアノを始められてからは47年なんですか。すごいな。あ、うん、5歳から。いや、じゃあ46年だね。どっちでもいいですけどね。もうちょっと幅が出るんだったらですけど、1年しか変わんねえんだったらね。ピアノはあの、例えばこう お父様かお母様が、あ、母親がもう強く母親の意思で習ってた、習わされてた。だってそのね、時代、うん、男子がピアノ習うってあんまり周りにいなかった。ないですね。ですよね。うん、しかも僕ちっちゃい頃ね、あの九州初の長髪だった。九州初のって何ですか。九州初の、うん、5歳にして。もっとちっちゃい頃から、幼稚園の頃から。そうなんですか。うん、伸ばされてた。あと、あのオーバーオールを着たのも九州で僕が最初です、最初。で、あと真っ赤なベルボトムを履いたのも九州で僕が一番最初。なるほど。まあ出身札幌ですけどね。
それいつ言うのかなと思っていつそれでまとめるのかなと思ってましたけど結構早かったですね。いや本当にオーバーオールなんてだって小学校 3,4 年の時に入ってすごいでそういう3年後ぐらいに流行ったね。あ、じゃあ早かったってことですね。ものすごく、うん、もうその頃はもうずっと着てるからさ、もうチャックも閉まんないぐらいになってて長髪は誰の意思？いやそれも母親ですね。だって自分、だって自分の意思でやんないでしょ。だってどうしてお母さんは、うん、母さんをピアノを習わせたりオーバーオール着せたり、うん、長髪にしたりしたんですか？なんでしょうね、なんかあったんだろうね、イメージがね。わかんないよ、うん、あったんじゃない。お母さんは、うん、どんどん聞いてる。いやいや一般の普通の主婦の方なんですか、お母様は。うん、普通、普通っていうか主婦です。主婦、うん、あ、じゃあ何かこうすごくクリエイティブ な、うん、なんか感覚が終わりになったんでしょうか。なんかでもあったんでしょうね、やっぱピアノを弾かせたいとか、うん、なんかそういうのあったなと思う。なんかこう外国の音楽にすごく影響されていて、うん、それでこう例えばそれ挑発とかもそうですけど、あ、うん、外国の音楽にも影響されてるところはあると思いますね、うん、それでこう子供に、うんうん、なんで嫌だったんですか？嫌じゃなかった。いや、音楽自体が嫌なわけじゃなくて、結局ほらなんかみんな遊んでる時に遊びに行けないとかさ、ピアノですとか、テレビを見たいのに見れないとかさ、うん、そういうことが嫌なだけで、ピア、うん、だってそれピアノじゃないにしても、ちっちゃい子供はさ、なんかずっと同じことをやらされたら嫌でしょ。やだ、ね、そういう意味では嫌でした。反抗期とか来ましたか、それに対する。ああ、反抗期、だから中学校2年で辞めた。あ、辞めてるんですね、ピアノ、うん、あ、そう。それはそれでいつまたその曲作るってなってピアノだったの。だからちゃんとクラシックを習うのはやめたけど、はい、弾くのは別に好きで弾いてるわけじゃん。お母さん前、僕の代わりちょっと俺前気になってたのが、ベースも弾かれてたじゃないですか、中学生の時、うんうん、それはベースをやるからやめたということではなくて。違う違う、それは中学そのバンド、それ高校の時にバンドやるにあたり、はい、やっぱりみんなリードギターやりたいわけじゃん、うんうん、ね、うん、でベースいないですよね。そういう時って楽器できないやつがボーカルになるじゃん。あ、うん、それで一人はあの農家のやつで、はい、すっごい広いところにポツンと自分の家がある、うん、だから練習できる、はい、うん、お前ドラムだなっていう、その環境でね、変えって言って、うん、環境がドラムにさせてるっていう。それでリードギターは当然やりたかったんだけど、うん、まあ、みんなリードギターやりたいわけ、はあ、それでね、ポール・マッカートニーもあるし、はい、ベースだと思って、はい、それでベース持ってるけど弾けないやつがいて、はい、そいつからあのいわゆる長い期間借りたもらったバクったりでもないじゃないですか長い期間返してないでしょ。返してないもん、なくしちゃったもんなってどこに行ったか分かんなくなって、東京まで持ってきたとこまでは覚えてるんだけど。なるほどですね、うん、あ、すごい。で、カンさん、もう一つ質問なんですけど、うん、それで2002年に、うん、あのフランスに行かれてるじゃないですか。飛ぶね、飛ぶんですよ、うん、はい、うん、行かれてるじゃないですか、うん、それ聞いた。そのきっかけってどうして、しかもそこだったのかって。そうなんです。ああ、それはだって逃げたんですえ、いや、だって日本から。だってさ、たくい君って何年デビューだっけ。99年です。ほら、だからカンさんがパリに行くってことをニュースで知ってましたか。ね、業界ですね。その頃ニュースになってないよ、うん、え、だってもう行かれたって話はでもみんな知ってましたよ。俺だって2002年でも行ったの。あ、だからそう、2002年と。いや、だから、うん、90年代ね、90年代っていうのは、はい、あのね、毎年ニューアルバム出すっていうのは当たり前だったの。そう言われてみればそう。毎年ニューアルバム出してツアーやりながら次のレコーディングするっていうのは、まあ、当たり前だったのよ、はい、みんなだってレコードメーカーと2年で3枚って契約してたんだよ、うん、もう異常な。それこそ全部自分で作ってる人からするとさ、こんなのやれるわけないと思って逃げる。
でも やられてたわけ90年代は、まあでもそうだね、もう90年代の途中からやっぱ年1ペース無理になったから、うんうんうん、もうこんなの絶対無理と思って、でおかしかったから、はい、日本の音楽業界のもとにかくどんどん消費するっていうことがおかしいから、うん、これはちょっと遠くに逃げて様子を見それはそのロンドンでもなくニューヨークでもなくロスでもなく、うん、なぜオフランス、あ、それは僕はもう反米なのでアメリカも嫌なんで、ニューヨークロサンゼルスっていう選択肢もまずない、まずない、うん、イギリスロンドン、あのそのビートルズ、いやでもまあそれまでにこう何度か旅行に行って、やはりさ素敵じゃないフランスって、うんうん、犬のうんこは結構落ちてますけど、犬のうんこはそれはすごい、でもね僕が住んでる間に、市長さんが変わって、でちゃんと罰金の制度はあったんだけど、みんな、うん、バカじゃないのって言ってたんだけど、本気で罰金取るようになったらピタッとなくなって、よかった、せっかく綺麗な街並みのようにね、あったんですね、みんな始末してかへんからね、うん、よかった。フランス何年？2年半。2年半、どうでした？でその2年半でやっぱりこうもうじゃあ戻ろうっていう、またそのきっかけになったんですか？いい加減にしろって言われた会社に、会社にあの方にやばい、面白い、何してんだかお前、いつまで裏で何してんだか帰ってこんかと、ですよねって言って帰ってきたフランスはモーニングで行ったりした？はい、ね、行きました。それはジャパンエキスポとか？あ、そうです、ね、はい、楽しい？楽しかったです。なんかやっぱ映画の街みたいな、あんまり海外とかそんなにプライベートとかでも行かないんで、うん、仕事でしか行く機会ないんですけど、うん、なんかこうハワイとかはファンクラブツアーでいっぱい行くんですけど、うん、そういうフランスみたいななんかちょっとこうおしゃれな街に行くのが初めての時で、うん、びっくりしましたね。なんか、うん、あれモナリザいるのってフランスですか？いるいる。モナリザ見たんですよ初めて、いる、遠くからめっちゃ人がいました、モナリザの前、うんうんうん、いるよ、はい、ルーブル美術館だ、そうそうそう、あ、行きました、ね、いるいる、うん、行きました、うん、だってそこ住んでる時俺そこルーブル美術館の中をバスで通ってたよ。え、だから住んでるとこで、あといわゆる日本食料品とかさ、まあ、あの日本の食べ物屋さんとかがある程度集まってるエリアがあって、それは特にもう仕切られてるわけじゃないんだけど、なんとなくその辺りにそういうエリアがあって、そこに時々買い物に行くんですよ、その食材を買いにね。そこに行く時に乗るバスがルーブル美術館の中を通る。え、モナリザの前通るんですか？モナリザの前はね、そのルーブル美術館 の敷地、大きい敷地の真ん中辺に道路が通ってて、あ、なんか絵見ながらバス乗れるかと思った私もモナリザはだって地下じゃない？そうでしたっけ？うん、わかんない、イメージイメージ、イメージ、うん、そう、楽しかったですよ。たくいさんにはね、はい、ここであの音楽の話をたくさん聞いていただいたということ で、はい、ここではちょっとあの2枚目に行きますね。カン、はいはい、さんというアーティストを語る上で欠かせないエンターテイナーとしての一面についても俺聞きたい、迫ってみたいと思います。まずですね、あのこういった衣装にこだわるようになったのはどんなきっかけだったんですか？あ、これ？あ、これはね、顔がちっちゃく見える。もういい、カンさん、カンさんもういいですか？あと夜道とか先週聞いたしねいや、あの違う、そのこの衣装に限らずの話を聞きたいんですよ。あ、衣装はだってさ、やっぱりさ、ライブって非現実的な空間じゃない？そうですね。ね、うん、だったらやっぱりさ、世の中にさ、あれも着たい、これも着たいっていっぱいあるじゃない？で、もちろんだから自分のちゃんとしたツアーとかだと、演奏のこともあるしさ、何でも着れるわけじゃないのよ。うん。うん、だから、イベントとか例えば2曲だけとかさ、はい、3曲だけとかって言ったら、多少
特別なもん着てもそんなに支障ないじゃん。まあまあ、その3曲ぐらいをきっちり演奏できれば、はいはい、うん、だからそういう時がビッグチャンスなんで、変なもん着る。それは自分で探して自分で調達しに行くんですか？自分で調達することもあるし、そのもちろんスタイリストさんにこういうのが着たいって言ってその探してもらうこともあるし、で場合によってはその基本のものを借りて他を作るとかっていうこともあるし、うん、あとはね、ハロプロのね、そうハロプロのなんかこれもいらないんだろうなと思うやつをあの誰にも言わずに借りる長い期間めっちゃありますもんね、倉庫にいっぱい、うん、今であの関西のツアーでこんな衣装着たっていうのが、うん、ホームページとかにも写真載ってるじゃないですか、うん、あれで僕は大好きなのがスティーブ・ワンダー、スティーブ・ワンダーね、スティービー・ワンダースティーブ・ワンダーが、うん、あれすごいですよ、メイクからなるから。スティーブ・ワンダーはちゃんともう東京カツラっていうところでちゃんと頭の端から作って、でもそれはあのあれはコンサート自分のツアーのやつだよ、はい、スティービー・ワンダーが大好きだから、はい、そのスティービー・ワンダーみたいな曲はやっぱ作るじゃない、はい、でもこの曲はスティービー・ワンダーなんだと思ってやってる以上はさ、はい、やっぱライブでもそれでやりたいわけよ。スティービー・ワンダーにならないで意味がないっていう、そう、それでやるのが一番その曲がよく聞こえるっていうかさあ、こういう曲なんだ、それであのおわんおわんのワンにタンゴのタン、おわんのワンにタンゴワンダースティーブ・ワンダーっていう、あとマイケル・ジャクソンも全く同じ、あ、なるほどですね、そう、そういう曲を作って、マイケル・ジャクション弱くてちっちゃいマイケル・ジャクションっていうのがいて、それもでもやっぱ踊りがすっごい大変だったしね。あ、習ったんですか、じゃあその、うん、もうコピーするビデオを一コマ一コマ撮る、すごいですね、うん、完全にコピーするっていうのはやっぱりそこまでやりたいと思う気持ちがやっぱ勝つと。そうだって、そういう曲なんだもん。そこ、そう、そうですね、うん、うん、そうです。あとはエビススレプリっていうのもやって、はいはい、ね、ここ見上げですけどね。エビススレプリっていうのはロックノールショーをやるんだよ。わかる、うん、あのすごくクエスチョンマークがいっぱい載ってると思うんですけど、ね、かっこいいんだよ、あの、あのね、あのなんだっけな、あの新宿じゃん、代々木バーン、原宿渋谷ドロドロダン、エビスドロドン、スレピーってなるロックロックロールショーなんだよ。すごい決めなんだそれが、うん、っていうエビススレプリーとか、ね、っていうかそれ面白かったって言ってファンがそれもう一回やってくださいって声はないんですか？ないね。え、なんかないよね、考えたらね。あ、じゃあもう新しいことに期待してるんですね、ファンの方は。もっと面白くやってくれると思ってるでしょ。なんかそのね、うん、ほらタイトルも、うん、あのすごいほら、何でしたっけ、うん、なんとか風、あのほらタイトル、本物のアーティスト風ライブシリーズの、うんうん、ですかね、で、何だっけ、弾き語りばったり、うん、今ここでエンジンさえかかれば、うん、今ここでエンジンさえかかれば、うん、かかってねえのかいとかね、うん、いや、あの日当たりのタイトルはね、あの奥のオフィシャルサイト の、 あの会員になってくださってる皆さんからあの公募して決める。あ、そうなんですか。そう、あ、いい、だって日当たりのタイトルになって何だっていいんだもん、だってそこにこだわりはないって、だってやることだってさ、もうそれこそ何回も何年もやってるけどさ、うん、だって曲順入れ替えてるだけだからね、あれね、うんタイトルなんて何だっていいんだもん。そうか。で、それであの途中からだいたい僕の周りのそのクリエイティブな人たちに、うん、から募集してたの、その周りのっていうのだから、うん、デザイナーとかさ、その、まあ、クリエイティブな人たちよ、うん、そういう人たちからこう個人的にメールで募ってやってもらって決めたりしてたんだけど、うん、もうこれちゃんとお客さんからと思って、うん、でその会員になってくださってる方から募ってで、すごい数で、僕とスキマスイッチの時田慎太郎君が特別審査員で選ぶ。あのやっぱこれそのタイトルを見ると、うん、カンさんという人間をよくやっぱファンの方だから、うん、分かってらっしゃって、うん、そうですよね、うん、で、でのタイトルですよね。そうかな。いや、どうしてこれ選んだんですか。いや、なんか響き的にこれだよね。
っていう。すごいこうガチッとくるっていうか。すぐあのね、あのオフィシャルサイトにね、これ以外に、だ今回ツアータイトル決まらなかったけど、とてもハイセンスってハイセンス賞っていうのは26作品出てるから、すごいよ。すごい、うん、それあの選ばれた人には何か。選ばれた人にはその会員、あのあれです、このツアータイトルになった方は、3年間無料更新と、あとはあのすごいっすね、あと全あの全公演ペアでご招待。ただ交通費宿泊費は知りませんよって。そりゃそうだ、ライブサンドに入れる。そりゃそうです。お席は もちろんご用意して。3年も更新ただしますか、うん、1年とかじゃないです。でハイセンス賞の26名様が1年間無料更新。それ で, いいで,、ね、それ で, でスキマスイッチの時田慎太郎くんが特別審査員で、はい、彼が独断で特別審査員賞っていうのを一人選ぶ、はい、その人は僕がお金払ってスキマスイッチのファンクラブに入ってる。本当スペシャルですね、うん、拒否権なしっていう。でも俺はちゃんと郵便局行って払うんだ。なんか面白い。でその人はあのスキマスイッチのファンクラブに入って、私監査に払ってもらってるのっていうことですよね。そう、うん、いうことね、うん、どうしたらそんな人生をなんかいい加減に楽しめるんでしょうか。いい加減じゃないよ。考えて考えたらそうなったんだよ。そうです、楽しそう。そんなカンさん、今後やりたいこととかはありますか。あるね。何で笑ってんすか。いや、そうあります。なんか言える範囲で教えてください。言える範囲で、ね、言える範囲か。それそうですよ。何があるかな。え、でも全部聞きたいな、カットすればいい、ダメなやつ。言える範囲だとね、うん、これですよね、オーケストラコントでしょね、うん、これですよね。オーケストラで一緒にコントがやりたいって、ね、どういうことですかね。発言されてますけど、いや、だからやっぱりさ、音楽家としてさ、いろいろ二十何年もやらせていただいているとさ、ね、やっぱりさ、最高峰は指揮者だなと思うわけよ、うん、音楽家として指揮者になりたい。いや、指揮者になるためにはやっぱり全部オーケストラを仕切れないといけないじゃない、うん、ね、その知識とやっぱりその。だけどさ、クラシックの演奏家って人たちはみんなクラシックやってるからさ、だからクラシックの楽曲を今から僕が指揮者になりたいと思って勉強して振ろうと思ったってさ、多分演奏家の方が全然それに関して上だと思うんだよ。だからついてこないと思うんだよ、だ俺みたいな人間に、うん、ってことは自分でやっぱり公共曲を書くしかない、うん、そしたらその完成形は僕にしかないわけだから、うん、僕に従うしかないわけです、うん、だそういう曲をやっぱりちゃんとオーケストラの曲いっぱい作って棒を振ってで爆笑できるコンサート。爆笑ね、なるほど。まあ、ズラーが飛ぶとかさ、いろいろあるじゃん。いや、簡単なことから言うとさ、ああ、こう弾いてたらビョーンって飛んでいくみたいな、ね、まあ、面白い。ーってやってる、あのね、あーすごい、あのなんかほら、あの例えばこうバイオリンの綺麗なお姉さんとかにわーって言ってバシンってビンタ食らったらズラでピューンってズラが飛んでさ、それがコントラバスの人にスポッとはまるとかさ、いろいろいくらでもいいわけよ、音楽さえきっちりやってれば。すごい、そんなアイデアって毎日日々もう日々考えてる。いや、ズラは基本中の基本だからね、うん、そうか、私も嫌いではないので、もうズラとかがだけどやっぱり自分はすごい中途半端やったなってすごい思う。なんで。いや、やっぱり全然そこまで考えない。いや、まだだって考えてるだけで、そんなあの、まあ、自分のバンドではやってますよ、いろいろ。うん、うん、あの今回の DVD もズラキャッチありますから。あ、そうなんですね、うん、そこだけでも見てくださいね。こちらになります、うん、原翔っていう人が出てきてね、途中でバーンと決めでポンって投げたやつをコーラスの人がスポンって頭に。あとあれお客さんうわあと何年か前のツアーの時、こう全員ツラが上がってくれたりしてね。あれはね、宇宙のファンタジーね。あー、そうです。あのアフロ、全員アフロをかぶってんだけど、あのでそのちょっとそのファンキーなディスコをやるんだけど、はい、実は全部上から釣ってあって、エンディングでバーンってやったらみんなバーン
ってるつらが絶対みんな上がってくる。いやいい、すごい、リンドバーグもやりたい。で、でアンコールはまたそれがシャーン降りてきてみんなバーン、すごいすごいすごい、あれはすごかったですね。楽しそうとね、お話は尽きないのですが、最後に一つだけ聞いていい？最後に一つだけ、はい、誰が締めろって言ったの？誰が言った？もう3枚目いけって。あれもう締める、もう締める時間みたいです。やだね。一つだけ質問していいですか、うんうん、座右の銘ありますか？座右の銘、好きな言葉でもいいです。好きな言葉、はい、いろいろあるよ。今日の気分で、じゃあ今日の気分で一つ教えてください。ハトムネフロントホック。どういうこと？ブラジャーはいいから。あ、ブラジャー。ブラジャーの話はいいの。最近、ね、最近どんどんもうなんか絶滅の危機にあるんだって。フロントホック。フロントホック。ハトムネがどっちですか？いや、ハトムネがフロントホックしてるのが一番やっぱりこう。え、どういうことですか？ハトムネだからか、ハトっぽい胸、ちょっと胸がね。出てる人いるのよ。うちの兄ちゃんもハトムネなんだけどさ。男の人がする。いやいや別に女でいいのよ。女でいいのよ。でそれハトムネのこうブラジャーがフロントホックだったっていうのがなくなってきてるし。フロントホックって。ハトムネはいいんだよ。フロントホックっていうものがもうどんどんなくなってきてる。そうそう。そう、見たことないかも。ほら、はい、つけたことないの。ないですよ、ね。え、今いくつだっけ？24です。24でつけたことないって、もう本当にもうね、残念だよね。だって24歳までにつけなきゃいつつける。まあまあそうなりますか。ハトムネフロントホックですね。フロントホックなんてでもないですよ、今下着の言ったこと知らんやろな。フロントホックしてます、女性。いやあんまり見たこと、あんまり開けてみたことない。僕も本当一人二人ですよ。え、フロントホック最近一人二人、いやいやもう最近開けてみた。いや最近いないですよ。昔でしょ。昔はいましたね。見ても一人二人ですよ。うん、前の方が燃えるんですか？燃えるっていうか、いや、いわゆるだからパーン、オープン感っていうの。ああ、うん、開いた感じ。そう、あとは後ろ探してて、あれ違うって前って言われた時、前なんだっていう喜び。な、どんな喜び？っていうサプライズ。それはあるかな。サプライズ感、うん。サプライズ感、あ、前なんだっていう。クイハンすごいな。そう思うでしょ、男。すごいよ。着衣犯はかなりやってますね。着衣犯だってこうやって歩いてるからね。歩いてねえし。こうやって歩いてるからね。ね、おかしい。はい、閉めてください。はい、わかりました。ということで最後にですね、カンさんのお知らせを私からお知らせしたいと思います。はいはい、今年2月から4月にかけて行ったカンバンドライブ、カン、うん、バンドライブツアー、バンドライブツアー、いいんだよ、いいんだよ、なんでも2014、うんうん、真空岩クールキックエールカモンのライブ DVD が10月15日水曜日にリリースされます。うん、DVD2 枚組で全22曲収録されているという内容になっておりますけども、はいはい、詳しく教えてもらっていいですか？うん、何は、はい、いや、あのもうほぼノーカットです。うん、喋、うん、りだけ無駄なとことエッチなとこだけ切ってる。切ってる、うん、そこ見たかったな。うん、あとはズラキャッチもバッチリ。あ、はい、これは絶対見たい。はい、そしてですね、はい、ツアーもやるということで、はい、ピアノ1台、カンさん1人だけで行う本物のアーティスト風ライブシリーズの第9弾、うん、弾き語りバッタリ19、今ここでエンジンさえかかればが10月からスタートいたします。はい、初日は10月18日土曜日長崎公演、東京公演は10月25日土曜日、そして26日日曜日東京グローブ座にて行われて、その後全国をぐるっと回り、来年5月10日日曜日の高松公演まで続きます。すごい。まだ日程を調整している会場もあるので、さらに本数が増えるかも、うん、ということで、はい、このツアーはどんなツアーになっているのでしょうか？これはもう僕一人だけなんで、はい、もうね、大変ですよ。何本ぐらいになりそうなんですか、結局さ。26、7、うん、もうでも寒い時期やんない。え、そうなんですか？だから10月から12月までやって、はい、で、あの2月履けて、3月、4月、5月みたいな。そう、俺、今年、去年、2年連続でインフルエンザ。あ、今年はだってそれで1本
ぶっ飛ばして延期になっちゃったし、去年はツアー終わった次の日にイベントがあって、その次の日にインフルエンザになった。だから良かったんだけど、予防注射するじゃん会社で、あんなの全然関係ないよね。やってもやって、え、注射をかかる人は、選ばれた人はもうちゃんと違うやつにねかかるんですよね。かかる？かかった？かか、あれでもあんまりかかったことないんですけど、会社のおかげですかね。会社のおかげだと思うよ。ということでね、その他の詳しい情報は菅さんのオフィシャルサイト木村菅 .com をチェックしてください、はい。菅さん2週にわたりお越しいただいて本当にありがとうございました。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。菅さんでした。すいませんでした。また来てください。続いてはラベンダーの映像です。ジャパンフェスタインバンコク2014出演のために訪れたタイで、オカバリが一人でロケをしてきたみたいなので、その映像をご覧ください。どうぞ。イエーイ、来ましたよ。はい、すごいな。魚見えないの、これは。すごいすごい、いるかな、魚。あれが暁の寺です。古くからタイに伝わるお寺でございます。バンコクの前の王朝の、バンコクの前の王朝のお寺。アリゲーターガーとかいそう。絶対釣れるよ。てか大きさが多分違うんでしょうね、日本とは。釣りしたかったな。私釣りで6時間なんてすぐ潰せるもん、この空き時間。今リハ終わって本番までの6時間で、どんな魚が釣れるかを大体大体こう想像して、何を餌にしてやってるんだろう。気になるわ。何しに来たんですか私これ。なんだこれ、楽しい。トゥクトゥク釣ってるかな。すごいな。ちょっと髪の毛が今王宮の周りをトゥクトゥクに乗ってトゥクトゥクしてます。うるさい。やばいやばい、楽しい。すごい、都内の都内からタイで来たの。王宮の人と結婚してお金持ちに暮らしたい。誰かいないかな、私を好きな人。よし、続きタイの魚を見に来ました。私が魚好きって言ったらなんか魚いるとこ連れてきてくれたみたいで。すいませんね、あの観光名所の絵がちょっと少ないかもしれないんですけど、魚のエレが待っていただいて、目がいいから見つけちゃうから。ここにもいるんですけど、おー、あー、
すぎて私さもうビビってきた。なあ。あれ、ちょっとしょぼかった。規模がしょぼかった。想像以上に多すぎてちょっと今ビビってる。ちょっと。いやでもなんか私魚使いになったみたい。でもはい。ほら魚地獄だこれ。釣りたい。これすごいだろうな。すぐ釣れるんだろうな。いやこれなんか絵的にいらないやつだな。確かに黒いよね。今のは今の魚とかは食べるために売ってるんじゃなくて、あれを自分で買って海に放してあげることでをしてるっていうか、なんか宗教的にそれはいいことっていう言い方をします。だからパンをあげることも、だから私は見てるらしいです。うわでもびっくりしたな。ご覧いただいたのは魚を見に行ったロケの映像in タイでした。おたまり意味わからんしやろ。タイ感なかったですね、うん、そんなに魚が好きとはいえさ、ね、うん、めっちゃ好きですね。だけどあれはまたおかまりはさ、釣りが好きやんな、うん、魚が好きというより釣りが好きだよね。そうそうそう、なのに、うん、魚の中心でした。そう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 。しかもこれライブ前でしょ。ライブ前、ライブリハ終わって、前みたいな、そうよね、このライブ前のこの緊張感のなさ、なんで。その時レナチ3人あのバイキング食べてました。ああ、なるほどね。そうそう、ご飯美味しいねっつって、マリンとおばちゃんとね。そう、3人で、ね、リラックスしとるね。そう、でその現地に着いたのはライブの2日前で、飛行機で6時間のちょっとぐらいで行くんよね。いいね。暑かった、寒かった。あのレナ2回目なんですけど、タイ1回目はモーニング娘として行った時はめっちゃ暑くて、うんうんうん、でもなんか期間的には秋だったらしいんですけど、うん、めっちゃ暑かったんですよ。めっちゃ蒸し取って、うん、やっぱタイだなみたいな、うん、でも今回行った時は日本とあんまり変わらない感じ で、うん、で食べ物どう。食べ物はあのダメなやつといいやつと、あの香辛料がダメなんですよ。パクチーやろ。大好き。パクチーうまいんだよね。私このタイに行ってパクチーが大好きになったの、うん、すごい。なんかわからん、パクチーのすりおろししたみたいな、なんかお皿がなんか4つぐらい置いてあって、みんな臭いけんつってパーってこの机回し合いとかして、メンバーみんなやっぱ苦手だったみたいで、やっぱダメなんですね。やっぱトムヤムクンスープとかどうだった。の飲んでない。あれれれれタイカレー、グリーンカレーと、タイカレー美味しいよね。あれあれパセラじゃなくて何でしたっけ、イバパッタイ、パッタイ、違う違う違う、あのこの目玉焼きパカッとってこうやってガパオ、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 美味しかった。ガパオうまいね。あれは、香辛料が、そうなの。でも最後に行った日がその日本人がなんか好みとするタイ料理がいっぱい置いてあるってお店で、もうおかわりとか姉さんとかめっちゃ食べてましたね。マリンも美味しい美味しいって言って、でタイ料理なのかな、なんかこれチキンが草で包まれたやつがめっちゃ美味しかったです。あとデザートがもう、デザート探し求めてたんですよ3日間ずっと。何をデザート、どういうものなんかケーキとかアイスクリームとか普通のそういうのが食べたくて3人ともないんや。結構ないんですよねタイ。でやっとその最後にケーキ屋さんで行ったところがめっちゃ頼みました。めっちゃ超食べた。バナナ揚げたやつとか、あ、バナナ揚げたやつ、あれめっちゃ美味しいんですね。ベトナム料理なんとかな、あれはすごい美味しかったです。そんなことしたりとか。でもね、あの
もうタイ行く1日前からめっちゃ風邪ひいて、うんうん、タイ行く1日前からめっちゃ風邪ひいて、うん、ずっと今も長引いてるんですよ、うん、え鼻が詰まってるもんな。そうなんですよ。でそれでライブもやることになったんですけど、やり終わる間も全然楽しくて忘れてたんですけど、うん、長引いと、あのシャワーをね、鼻にパーンってやるとね、そうそう、前ほら教えてくれたやん。一発ですか。いやだから鼻をって鼻に出しながら、あ出しながらパーって鼻かむと一発になる。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ソングプラス U。 ここからはミュージックプラスをご覧のあなたと一緒に作り上げていくソングプラス U の時間です。オリジナル曲スタートの作詞作業が進行していますが、現在募集しているテーマは感謝です。それでは届いているメッセージをご紹介させていただきます。はい、マサさん、男性20代社会人の方からです。あざす。ミュージックプラス毎週楽しく見させていただいてます。あざす。今回新しい曲作りのテーマが感謝ということでメールをさせていただきました。自分が感謝と聞いて思いついたものは伝えられなかった感謝です。自分は今年の8月までアメリカに留学していました。そこで出会った人、特にホストファミリーがとてもいい人たちだったのですが、アメリカを離れる日、涙をこらえるのに必死で、最後の最後にありがとうの言葉が言えませんでした。それが今でも心にモヤモヤと残ってしまっているので、いつかもう一度会って直接感謝を伝えられればいいです。そこで言えなかったありがとうや伝えられなかった感謝というフレーズなんてどうですか。自分の感謝というテーマでの経験ですが、曲作りの参考になればいいです。これからのミュージックプラスも楽しみにしています。うん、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 まあ、でもこれ、あの手紙とか書いたらいいのにね。あそうです ねやっぱり偉かったことを逆に手紙にして送られてきたら、それは感動しますよね。 LINE 交換してないのかな。LINE、 うん、まあそういう便利な話をしているんじゃなくてですね、うん、あえてのあえての手紙ね。手紙とかが来たらこの時代だからこそ、うん、嬉しいんじゃないかなと思って。僕ね、もうばあさんによく書くんですよ、はがきを。おばあちゃんです。おばあちゃんに、もう92なんですけど、はい、もう字書けないんで、もう返信はいらんと。うん、そうするとまたあの家に遊びに来たいとこの姉ちゃんとかに、あの出して書かしてまたそれが届いてきたりはするんですけど、やっぱ ね、会う時に、うん、もうあんたからのハガキ嬉しいんだよって一言言われると、あと送ってよかったなって気になるわけですよ。ということは、だからそういうことは絶対どんな人でもあり得るっていうことだと思うんで、ありがとう言えなかったんだったら、そのありがとう言えなくてやっぱちょっと後悔したんでしょ、手紙書きましたみたいな内容でもいいよね。アメリカに行ってことは、うん、手紙は英語で書かないかな。そうそう、だからそれも努力を感じるじゃないですか。あ英語で書いてきたと思うでしょ。短くてもいいわけですよ。そう、送られてくることのが、うん、送ったことのが意味があるから、うん、いいですよね。そうやね。そういう伝えなかった感謝っていうのは確かに詩のテーマになるかも。言えなかったこともね、伝えに行こうよみたいなメッセージになるといいかもしれないですね。だからやっぱりさ、ね、その竹井さんの言うように、うん、その拙くても、うんうん、なんかあ書いてくれたんやっていうその気持ちは絶対伝わるし、うんうん、嬉しいはずやもんな、うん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 、だからおすすめでございます。ぜひぜひ手紙書いてください、うん、本当に、うん、そういうじゃ感謝で伝えていきたいなと、ね、うん、はい、現在番組では感謝というテーマでメッセージを募集中です。まだ一度も番組に参加したことがないという方、短いメッセージでも結構ですので気軽に送ってきてくださいね。メッセージはホームページの投稿フォームから送れます。ミュージックプラスのホームページはこちらです。感謝というテーマ以外でもふと思いついたメッセージがあれば番組宛てに送ってきてくださいね。感謝といえばな、日本の四季、あの美しさにもほんまに感謝や。かき食えば鐘が鳴るなり法隆寺、正岡式やで。そっちの式かい。さて、この番組ではいろんなお話をさせていただいてるんですけど、今回私が当番なんですけど、はい、お二人から夫婦について話をみたいなリクエストがありましたので、うんうん、夫婦円満について聞きたいな。怒りを鎮める方法。あ、怒り
なんで知っとんの私が怒っとるってえ、なんですか怒ってんかい。めっちゃ聞きたい、それめっちゃ聞きたくないですか。聞きたい。こんなに穏便って言うんですか、うん、マキさんが人が、ね、怒るタイミング、その怒りをどこにぶつけるのかぶつけないのか沈めるのかとかも全部聞きたい、いやー、運命の秘訣っていうかね、もう本当に私っていうか、その主人の平川達也、ね、あ、リンドバーグのギタリストが私の主人なんですね。今すぐキスミーを作ったあの人なんですよ、でね、まあ、結婚して、まあ、17、8年かな、もう20年になりますか ね, ね。いやもうね、もう想像以上に、うんうん、もうびっくりしたことが最近2つあって、うん、やっぱりリンドバーグを再始動するにあたり、うん、達也さんにお願いしたことがあるんですよ、うん、それは私専業主婦やったら一切言いませんよ、うんうん、ね、言いませんけども、2人で、仕事をして、そして、2人で、全て考えて、うん、ね、でやってるじゃない。で私は一人の仕事もこうやってあるじゃない、うんうん、でプラス子供のことをやってるわけなんですよ、うんうんはい、でこれ正直すごい目いっぱいになってしまって、うん、リンドバーグやって自分の一人の仕事やって子供のこともやってたら、うん、もう本当に大変ですよ、しんどかったんですよ、うん、ですいませんけど全てをシェアしてくださいって言ったの、うん、全てを、うん、だから私がご飯作るんやったらじゃあ洗ってとか、うんうん、洗濯物回していくから干してとか、干してくれたら私が干す、畳むとかね、うんうん、で最近はもうそういうのをやってくれるようにはなったんやけど、うん、もうねこの間ね自分の息子のな制服のな買ったシャツの上に着るこのなこういうやつの紺色のセーターを私洗濯したの、うん、でそれを仕事やったからいつも干してくれるから置いて仕事に出かけたの。それで帰ってきたらもう一日干してあったやつがこう床にバーってこう、うん、つまり取り込んで床に落ちていたわけ、うんうん、だからあ今日はセーターがあるはずやと思って、もうだってこれアクロンで洗って、うんうん、網で洗ってさ、うんうんようにね、わざわざドライなんとかでやってるわけよ、うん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 、それぐらい気使ってるわけ、うんね、でパッと広げたらこことここに洗濯バサミの跡があったわけ、うんうんうん、まさかとは思うけど、うんうん、まさかとは思うんやけど、うん、達也これハンガーで干さんと、うん、四角いこの洗濯バサミがこういっぱいあるやつに、うん、こうやって干したん、うん、と思ったよね。まあそうなんでしょうね、うん、私も想像以上にこの人家事できひんわって、うんうんうん、普通かけるやろっていうところね。いや、うん、そう？ねえ、このセーターを四角いこれでこうやって干す？よだれ垂れとるわ。ハンガーやろ？うんうん、まあまあセーターやったらそうですね。うん、うん、私、ま、もうそれでいや達也想像以上やわって独り言言うたぐらいやった、うん、でもう一回洗い直したわけ。もうバッチリ跡がついてったから、うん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 、もうちょっと型崩れしとるわけ、うんうんうん、つまり、まあ、ふんげーふんげーって。そうでしょうね。でね、でついこの間、生ラーメンいただいたんです、うんうん、ね、生ラーメンってインスタントラーメンとは違うわけ、うん、だからスープがこうやってこう袋に入っとってな、液体の、うんうん、でそれをこう沸かしたお湯で溶かして、うんうん、それで大きいお鍋で茹でた麺をこうやって切って麺をその中に入れる、うんうん、でね、それを子供たちに作ってくださいってお願いしていきました、うんうん、そしたらさ、帰ってきてキッチン見たらなんか小さいお鍋にドロッドロの汁が入ってて、うん、で、いつもスープとかすごいたくさん飲む娘が全部残してあったスープ、うんうん、まさか、うん、達也、うん、大きいお鍋で茹でて麺だけを切って、うん、こっちのスープに入れるんじゃなくて、うんうん、普通のインスタント札幌一番味噌ラーメンみたいな作るみたいに、うんうん、お湯を沸かして、うん、そこにその生麺を入れて、うん、小麦粉がついてドロドロになったそのスープの中に、うん、このスープの素入れちゃったよね。スープの素入れて、うん、で出してしもうたよね。いや、それは美味しくないでしょう。想像以上やわ、うん
で夫婦の秘訣なんですけど、どこで教えてくれるのかなと。愚痴ずっと聞きようけど、もう私が愚痴2連発だったら分かるんですけど、驚いたのこの2連発、うん、私の想像を超えたわけ、彼は、うん、もうはるかもう、うん、カナダなんよ彼は、うん、カナダなんですね、カナダなんだよ、うんうん、だからねそういう彼にもう言ってももうダメなんですよ、うん、あってことは言わんこともあっていい、もう言う必要もないのも秘訣。いやもうめっちゃ言ったよ、うん、何しょねーいやつか、もうな私これ最近の口癖なんやけど、私の母辰野って名前なんですよ、はいはい、で辰野はねもう私がそういうことをしたらもうその時代やからね、私小学生の頃とか、うん、もうほうきのこの硬いところでパーンって頭叩かれて、うん、もうガーンってもう外に掘り出されたんですよ、うんうん、そしてこの考えなしがと、うん、考えなし、うん、ちゃんと考えろと、うん、そういうこと、うん、達也、うん、これ達野やったら、うん、あんた今頃ほうき、ん、で叩かれてこの考えなしがって言って外に掘り出されてるよって言って、それだけは言いました、はい、そしたら達也さんどんな反応でした、リアクション。ノンリアクションですあそれがね夫婦のね円満の秘訣。え、どういうこと、うん、つまり達也はねもうね言い返さんわけよ、言い返さんわけです、全て受け入れて。え、なんで。いやだからそここう達也さんに話聞きた。え、だから達也さんはもう自分が悪いとかとかじゃなくて、もう自分の嫁が怒ってることに関してもうそこに自分がかぶせていったらもう絶対うまくいかないって分かってるから自分が悪いんだなって納得してるんですよ多分ね。そう。で多分喧嘩っていうのは自分が悪くないっていうことを言い合うことで喧嘩になるから。確かに玲奈が達也さんやったら、うん、じゃあさ教えてまず一からってなるじゃん、うん、そうそうなるとやっぱ喧嘩が終わらんじゃん、言わんじゃん。そうだから達也さんはそれ分かった上でもう無反応そういうことか、よく分かってる。そういうのが平川家夫妻の円満の秘訣、うん、つまり我慢でございます。なるほど、すごくいい話でした本当かいがかりさせないで、ネタバレにしないで、そこまで振り切ってみせて、引きずり下ろしたい、あの月とあなたをがっかりさせないで、今は届かないで、鏡になるまで押し切ってみせて。続いてはブラザーズ5の新曲ミュージックビデオをご覧いただきます。楽曲は10月1日リリースのトリプル A 面シングル入っておいでこの里に、この街で地球が生まれた日から地球が生まれた日です。どうぞ。朝焼けのオレンジの色、何もかも染めてく、生きている泣くこともある、でもなぜか幸せ、この地球が生まれた時はどんな風だったろう、真っ青な風に吹かれて何を見ていたのか、ご覧いただいたのはブラザーズ5が10月1日にリリースするトリプル A 面シングル入っておいでこの里に、この街で地球が生まれた日から地球が生まれた日でした。杉田二郎さん、堀内孝雄さん、馬場博文さん、高山源さん、稲葉明さんの5人によるスーパーユニットブラザーズ5、
この曲はキャット・スティーブンス1971年のヒット曲雨に濡れた朝をオリジナル日本語詞でカバーした楽曲になっております。ブラザーズ5の皆さんは10月27日月曜日にプレミアムライブを開催されます。会場は東京都千代田区にあるコットンクラブです。詳しい情報はブラザーズ5のオフィシャルサイトをご確認ください。俺たちは昔のまんまなんだよ、あなたのすぐそばに。お送りしてきましたミュージックプラスですが、そろそろお別れのお時間です。カンさんは衣装チェンジをしてきてくださいました。私さ、カンさんみたいなその喋りのトークのセンスが好きなんだ。いや、マキさんはそんだけありますよ。マキさんのありますよね。マキさんも独特な、そう、いや、マキさん、なんて呼ばれてるか知ってます？ちまたで、レイナのちまた。レイナのちまた。レイナのちまた。まあまあ、彼女の周りってことにしましょうか。知らない。天才と呼ばれてますから、マキさん。はぁいや、でも、それない、でもね、マキさん、それないものねだりっすわ。だってマキさんのやっぱグルーヴは。ほんと我々からすると、ほんと面白いもんね。やばい。で、九州におらんもんね、やっぱ、マキさんみたいな。マキさんバイブス。うん、はい、まあでも確かにカンさんのしゃべりのあのグルーヴも羨ましいですよね。羨ましい。何事にも動じないじゃないですか、自分のペースだし。そうなのよ。あれは素晴らしいと思うんだよね。ああいう人が周りに一人でいいからいてほしい。いるじゃないですか、カンさんがいらっしゃるじゃないですか。ああ、そうですね。はい、はい、ということで、最後にお知らせです。それではマキさんから。はい、リンドバーグは12年ぶりに、ファンクラブリトルウィングを、オープン、じゃ、なんていうの、復活します、うん、はい、現在会員募集中でございます、ファンクラブ会員限定の、スペシャルイベントも近日発表いたしますので、楽しみにしていただきたいと思います。詳しい情報はリンドバーグのオフィシャルサイトをチェックしてください。中島拓衣ですが、10月4日土曜日に品川インターシティホールで、トライサイトップスの和田翔さん、そして広沢忠君とスリーマンライブやります、はい、この3人でしかできないライブになりますので、ぜひ出してください。そして10月19日はですね、赤坂ブリッツにて、まあ、デビュー15周年なんですけれども、この15周年の、ファイナル、締めのライブが、ブリッツであります、タイトルリクエストオブベストということで、ホームページの方でリクエストを募りましてですね、その トップ30ですか、30曲を全部やってしまおうというライブになりますので、ぜひいらしてください。そして、今年の1月26日に、デュオで行った、ツアーファイナルの公演の DVD がですね、10月15日に発売になりますので、詳しくはオフィシャルホームページ、チェックしてほしいなと思います。たくい .com となっておりますので、最高にかっこいい DVD になってます。よろしくお願いします。はい、11月3日月曜日に千葉県で行われるイベント、ジャパンポップカルチャーカーニバル2014松戸に、出演させていただきます。ありがたいことにラベンダーは2年連続で出演させていただくということで、今年はですね、影山博信さんとのコラボもあったり、しますので、ぜひ見に来てください。そして最新ミニアルバム育児なしは11月5日発売です。ツアーも11月1日から始まりますので、皆さんぜひ遊びに来てください。その他最新情報はラベンダーのオフィシャルサイトをチェックしてみてください。よろしくお願いします。番組のメッセージ、ソングプラスへの投稿はこちらから。それではまた次回のミュージックプラスへお会いしましょう。お相手はリンドバーグの渡す巻と中島拓衣とラベンダーの田中レイナでした。バイバーイ。バイナラナライバもうバラバラ最後